スーパーナンキン虫で、結論で、ひどかったらセルフは厳しいし、ちょっと僕も厳しいですね。こいつの歴史は結構古くて、もう江戸時代には海外からも来とって、その時一遍収まったんですけど、昭和初期にそいつらの強化版みたいなのがもう一回来やがって、今おる奴らはそれのさらに強化版なんで、まさしくスーパーナンキン虫。マジでこいつらしぶとくて、もう家庭内用の殺虫剤のピレスロイド系とかもうともせえへんし、寿命は1年でメス1匹で500個も卵産み上がるから、繁殖力も高いんですよ。プロの業者に頼んでも1ヶ月は測るような奴らなんでね、やられることはだいぶかけられてくるんですけど、単純なんですけども、昼間に数見つけて1匹残らず駆除するってことですね。弱点としては専用の殺虫剤ですね。バルサンとか絶対ダメですね。バルサンとかピレスロイド系って虫が逃げてまうから被害が拡大してまうんですよ。確か効くのはカーバオキサシ有機リンやったと思います。あとは熱ですね。50度以上の熱湯かスチームか、あとドライでもいけますね。ダニとよく間違われるんですけど、こいつら大体大きくてテントウムシぐらいのサイズで、ダニとか服とか着てれば柔らかい場所刺されやすいんですけど、ただこいつらは腕とか足とかお構いなしに噛んできますね。夜に動くんですけど、大体噛まれた先に巣がありますね。難敵やし時間もかかるんで、もう難しかったらすぐに業者呼んだ方がいいと思う。